はい、どうもこんです。ということで今回はこちらのグルール上陸を紹介したいと思います。こちらのデッキですが NPL においてブラッド・ネルソンさんやオンドレ・ストラスキーさんが出場していて話題となっているリストですね。一般的なリストと違いメインには除去単体としてのカードが1枚も入っておらず、より料理のデッキを意識して分回りを最も重視したリストになっています。サイドは主に対ローグを意識していてローグへのサイドインカードが多く入っている印象ですね。このデッキは基本的に先手後手でだいぶ構成が変わるためサイドボーディングの研究が試合を決める鍵になってくるかなと思います。アグロであるのですが選択肢がかなり多く、アグロの中ではダントツで難しいデッキにはなっていますね。MVL というトップの舞台で2人とも初日を4勝2敗で終えているということで、メタ的に割と強いデッキではないかなと思います。はい、ということで実際にどんな感じで回るのか試合の方をどうぞ。さあ1本目勝って2試合目、2マナ息がないですが、まあ、キープはできるハンドではあるかなと。山風の精霊を引けたらねだいぶ強いハンドではあるのですが、さあ2マナ息を引けるかどうか。まあ海姫は悪くはないですね。とりあえず X2 で、まあ、テンポ的には出しておきたいカードではあるかなと。さあ3ターン目コブラがね生き残ってるので、さあここは幻想か。ここは少し悩ましいですね。恋煩いの野獣を出して次のターンエンバレスで行くか、もしくは水晶壊しでブンブンしていくか。難しいんですが、まあ相手がねファイラスが入ってるのでできればまあ先に詰めていきたいですね。これで相手がまあ開始で除去を持っていなければまあ次のターンエンバレスの封建までつながるということで、さあただここで5マナ6マナ6マナあるのでまあ何でも出せる状況ではありますね。劉備、これは火力2枚で、はい、脅していくと。さあこれでそこ殴ってくる。はい、これトークン殴り毒ですね。まあコブラ落とせるのであればそれはそれでいいですし、はい、ここはブロックしない。まあナクリを除去していくかどうかですが、まあ何もなければ、エンバレスで一気に有利を取れるのでここは展開を優先しておいた方がいいかなと。さあさらにマナを伸ばしていく。いやー出ましたねファイラス、トグロー。まあエンバレスでいきそうですね。ファイラスがねちょっとこれだいぶきついんですよね。さあ封建でなんとか、残り1点まで削っていくことはできますが、この1点がだいぶ遠そう。まあ火力を引けばね楽に勝ってはいけるのですが、さあ土地が出てトークンがでかくなっていく。まあこうなると突破することができないですね。さあここはそのままターンを渡していく。X4 で打ってタフネスが10、12、13、14、15なので何もなければ勝てるが、まあインスタントランパーも入ってるんでこれ結構リスキーですね。まあアタックしますか。アタックして相手の盤面を一掃してからトグロが良さそうですかね。さあここはフルブロックしてくるでしょう。とりあえずファイラストップ
で、6点分倒したいんで、あとは4号も3番目かな。で、4番目に01。はい、これでいいかなと。さあ、このターンには倒しきることはできなかったですが、345、まあ、X5 で OK ですね。まあ、これだとだいぶ何が来ても大丈夫そうな気はしますね。さあ、何か、おっと、ここで投了と。 OK。 さあ、1勝1敗で3試合目、悪くはないですかね。ただまあ相手がね、ゴルガリミッドということで、3ターン目に先ぶれが出せるかどうかが試合の鍵になっていきそうですね。基本的にこの山風の精霊は即対処されてしまうかなと。さあ相手は小道からスタート。うん、これ2ターン目精霊っていうのはあんまり強くはないんですが、とりあえず出していくしかないですね。そして森が引けていないので、先ぶれがなかなか難しそう。お、ここはマナクリ。小道か。うん、まあ打点を入れることはできますが、展開ができなかったのはちょっと辛いですね。さあ緑マナを持ってきて、とりあえず5点を入れていく。いやー、これ森からの先ぶれだったらだいぶ強い動きではあったんですが、さあここの展開がどう影響してくるか。さあこれで4マナ目。お、殴ってくる。除去構えかなこれは。とりあえず土地を置いて、残忍な騎士を持ってそうですねこれは。さあ、はい、ここに残虐騎士を使っていくと。うん、さあこれで、まあ、ガーガロスとかが出てこない限りは割と有利ではありますが、まあ持ってますね。ただこれは殴るしかないかな。ブロックしてくれたら、まあ、お、ブロックしてくる。まあアドバンテージは取られてしまいますが、エンバレスでガーガラスを対処することはできると。まあさらに先ぶれでドローもすることができるので悪くはない交換ですね。ていうか相手トークンなんだな。ドローしてくるかと思いましたが、まあ、対アグロということで、頭数を揃えておくのも大事ですね。さあここで水晶壊し。うん、まあ2枚目があるのでなんとかなりそうでありますが、さて、これはマンモスプラストグロでいきそうですね。未開地まであるので、エンバレスマンモスがとんでもないサイズになりますね。水晶壊し、はい、これは、5、7、8、16、マンモスが除去れないとこれ勝ち確ですね。まあ、相手が殴っても殴らなくても16点分の火力があるので。さあこれは即死コンボ。マンモスがね、やっぱ結局とんでもなく強いですね。まあこれエンバレス持ってないとしても、こっちが、サイコスの巨人を持っていたら相手負けるんで、マスブロですね。スルーしてくる、はい。うん、まあということでここはエンバレスから16点を叩きつけて一気に勝利と。なんとか間に合った。 OK。 さあやっていきます。悪くないですね。まあだいぶいいハンドではあるかなと。相手亭主、これはミラーの匂いがプンプンしますね。この1ターン目の先手停止は結構強いんですよね。山火事。
まあとはいえアドバンテージは取られたくないので亭主を先に倒していくと。ただまあ亭主に、火力を使うことによってこの山火事の精霊が生き残りやすくなるので、からの未開地、さあガンガン攻めてきますね。残り14点お。ただ追加のスペルはなしと。これはまあ5号ブロッカーとして出していきましょう。相手が1回展開できなかったので先手後手が逆転する可能性が。おー、ただ探索する獣、なるほど。まあこれはブロックしていきましょう。3マラと4マラの交換なんで全然 OK ですね。そして4マラ目なのでここは亭主から確定でアドバンテージを取ることができますね。さあ亭主プラス骸骨の巨人でワンドローしていく。精霊も悪くない。あとはエンバレスなんかが引けるとまあ一気に試合を勝利に近づけていくことができるかなと。水晶壊し、はい、まあ一旦巨人殴りますか。巨人殴って多分相打ちになるんで。おということはこれエンバレス持ってそうですね。エンバレス持っててもこれ多分大丈夫かな。トグロまで出しますか。相手エンバレスでワンパン勝利することはできない状況ではあるので、まあ2体で殴ってきたら勝ち確ですね。さあここはこれエンバレス確定、ここはブロック取得ですね。で10点入れられて、はい、これ多分相手は立たせておくしかないはずではありますが、さあ残り4点で、まあどうやっても勝ちですね。さあここで投了と。 OK、良ければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。高評価が動画制作の励みになります。それでは、またね。